皆さんこんにちは、バックカントリー穂高の音です。前回公開させていただいた動画は、携帯トイレ、山でも災害時も役に立つよということでご紹介をさせていただきました。今ですね、山の中でもトイレ事情というのも結構山小屋さん、特に北アルプスとか高山帯ではですね、自然はですね、なかなかこう分解する、人間のですね、大量な登山者が集まって、そこに一箇所にですね、固まって、そういうものをですね、残していくと、分解できない、分解しきれないということでトイレが設置されているんですけども、トイレのないところでももし催した時はですね、携帯トイレをご持参いただいて持ち帰っていただくということをお願いをしました。山小屋さんがあってトイレがあってもそこもやっぱり人が管理していて、特にテントで泊まられる方なんかは、個室がありますので、そこで携帯トイレで用を済ませていただくと山に置いていかないで近寄りができると。それが例えば秋のですね、紅葉のシーズン、もう1000人1000パリとか100パリ、100人とかっていう人がそれぞれ持ち帰ることで、その山の中でそういった処理をする人たちもいて、そういうところの負担も軽減ができるんではないかということで、できれば持ち帰りましょうと。で、持ち帰ってご自宅に帰ってからですね、地元のルールにのっとって処分をしていただければということでお願いをしました。で、今日はですね、こういった携帯トイレも災害でも役に立つぞということで、僕も災害用に一応家族分ですね、使えるだけの備蓄をしています。で、その他にもトイレだけじゃなくて必要なものがありますので、今日はその災害の時にも役に立つけども、登山っていうものを楽しんでいて危機管理でしたりとか、いろんな最悪の状況を想定して準備をする中で、登山だけじゃないんだぞっていうのが、本当に最近災害っていうのが本当に続いていて、日本全国ですね、どこでもう何が起こるかわからないという状況の中で、普段の生活の中でもそういった準備を心がけてはいるんですけども、今日はその災害に対して、どういったことを準備してればいいのかなっていうのを、僕も専門家じゃないので、実際にそういう災害にあったことも実はですね、子どもの頃から避難所生活であったりとか、家が流されるとか、例えば床上の浸水、家が浸水してしまうとか、車が洪水で流されてしまうとか、そういったことが一度も経験をしていないのが僕の現実になります。で、そんな中でもいろいろ最近起こる災害の一時ですよね、そこから復旧していくまでの間に、どれだけ困ったことに対して対処しなきゃいけないか、それは起こってみなければわからない部分もあるんですけども、そのための備えっていうものを僕は今模索もしながらですね、考えながら揃えているような感じです。昨日は携帯トイレのお話をさせていただきました。トイレ事情というのもですね、一旦災害が起こってしまって水が流れないとか電気が止まってしまうと、トイレの水を流せなかったりとか、断水になって水が出てこないとかっていうことになった時に、トイレ事情っていうのも結構、男の人はなんとか外でもですね対応できたりとかはするんですけども、女性とか子供、特に女の子であったりとかは、最近は和式のトイレ、うちの娘なんかは和式のトイレでトイレができなくて、トイレはしたいんだけど、そこにその場所に和式のトイレしかないときは本当トイレができなくて、また探し回らなきゃいけないみたいなことがあったりとか、結構デリケートにだんだんなってきてるので、なかなか外でもできないということで、自宅で簡易トイレを使ってトイレを済ませていただくと、そういう練習もしなきゃいけないなとは思いますけども、そんな準備をしているという話をさせていただいたんですけども、今日はその他にも必要なものがあって、僕が考えている必要なものはですね、まず水ですよね。人間は水がないと生きていけない。これ3日間水を飲まないでいると、今度生命維持っていうのもできない状態になります。まず水、これはもう本当に大事なもので、次に食料ですよね。食べるもの、食料っていうのが必要になると。最近ではやっぱり電気製品っていうのが非常にそれにこうなんか頼っている、お家の中もですね、電気が止まると本当にもう機能しなくなってしまったりとか、電話も使えなかったりとか、いろんな通信手段がなくなったりとか、いろいろ困ってしまう。明かりがないと暗闇の中でどうしようもない、何もできないとかってことは、やっぱり電気ですよね。電気がやっぱり必要かなというところで、だいたいこの辺、この3つですよね。あとは寒さに耐えるとか、暑さ、今の季節だと熱中症もそろそろ涼しくもなっていくとは思うんですけども、やっぱり熱中症っていうこともあるので、それは水分と、あとはエアコンですよね。そういうのも電気が必要になると。あとは燃料、
燃料っていうのが必要になります。これは車だったらガソリンであったりとか、ストーブとかだと、うちは灯油のストーブがあるんですけども、まあ灯油であったりとか、まあそういったものの備蓄ですよね、準備っていうのが、この辺を大体僕は重点的に今は考えているような感じです。あとは登山道具っていうのが結構僕も持っているし、ここにもありますので、例えばテントであったりとか寝袋であったりとか、そういうものもですね、一応家族分っていうのは用意はしてるんですけども、まあどちらかというとまずはこの4つをいかに確保しているか、まあ消耗品類ですよね、を確保しているかっていうのがまあ重要かなということで準備をしているような感じです。でまず水なんですけども、今回台風15号で千葉県の方で断水というのが続いていて、まあ飲み水であったりとかお風呂も入れない、まあ、トイレも流せないっていうような状況が続いている、まだそういうことが続いている過程もあると思うんですけども、その水、まず飲み水なんですけど、だいたい1人1日 2.5 リッターから3リッターぐらいですね、まあ暑い時は3リッターぐらいあってもいいかもしれないんですけど、そのぐらいの水分っていうのを必要とします。3リッターですよね、1人3リッター、うちは4人家族なので1日12リッターの飲み水、食べる時に使うお水も含まれているんですけども、飲料水としては12リッターですね、1日に必要だと。でそれが長引くと、まあ、1週間とかになるかもしれないし、まあ、水に関してはまた救援物資とかで運ばれてくるまでの間であったりとか、必要最小限は備蓄をしていなきゃいけないなということで、僕はこの2リッターのペットボトルの9本入りの箱をですね、5箱18リッターかける5箱18リッターかける5箱で、だいたいこれで、まあ、100リッター近い、まあ、90リッターぐらいなんですけど、100リッターぐらい、約100リッターですね。まあ他にも水以外にもですね、飲み物、飲料水はちょっと、冷蔵庫に入ってたりとかするので、まあだいたい100リッターぐらいの水を用意してますよと。で12リッターでだいたい家族だと、まあだいたい1週間ぐらいですね、1週間ぐらいは飲み水としての水は確保されています。その他にも水って使います。洗い物であったりとか、あとは洗濯であったりとか、あとお風呂が入れなくても、まあ、体を拭いたりとか、いろいろそういった面で水を使うんですけども、まあ幸いここ安曇野はですね、河川がですねたくさんあります。湧き水とかも、結構豊富で、綺麗な水がですね、沢の水っていうのがたくさんあります。まあ地震が起きたりとか土砂災害があったりとかもしすれば、そういった水も使えないかもしれないんですけども、一応まあ、その他の水に関しては、この辺だと、まあ、自然から頂戴しようということで、ポリタン。水用のですね、白いポリタンを20リッターを5本。そこに水道水を入れててもいいかなとは思っているんですけども、そうすると定期的に入れ替えたりとかっていう管理が必要なんですけど、一応ポリタン5本ですね、これで100リッターの水を用意しているという感じです。で、なくなったらまた沢で汲んだりとかっていうことがあるかもしれません。で、食べるものは米。普段からですね、まあ米の、お米の買い置きと、あとはパスタですね。パスタは便利でですね、まあ少し茹でれば炭水化物として摂取できるんですけども、日持ちするっていうのと、いろんな味に工夫ができるので、飽きづらいっていうのとで、パスタと、あとは小麦粉。1週間分ぐらい、まあ、なんとかなるかなっていうぐらいの備蓄はしています。まあそれも普段からですね、食事で使っているので、ずっとどっかにしまってあるっていうことではないんですけども、少し多めにですね、1週間以上は持つぐらいの量を常に使いながらこうローテーションしているような感じです。まあこれでですね、あと冷蔵庫のもの、何かいろいろ味付けをするものがあれば、まあ、なんとかなるだろうという感じですね。で次に電気になるんですけども、電気はまあいろいろ考えてはいるんですけども、まず最初にトヨタのですね、アルファードっていうワゴン車があるんですけども、そのアルファードのハイブリッド車があれば、とりあえず電源が 1500W の電源が使えるので、いいのかなと思って、車が3台あるうちの1台はアルファードのハイブリッドを用意をしたんですけども、これがですね、いざとなれば当然、まあ、ガソリンもあるし燃料もあるから、まあ、電源としては使えるんですけども、車っていうことで、いろいろ、まあ面倒なこともあるし、ずっとエンジンかけっぱなしにしてると、やっぱり燃費が悪いんですよね。ハイブリッドでも、充電をして、で、エンジンが止まって、電気を使って、で、また充電をしてっていうのを繰り返してると、結局は燃費が悪いと。あまり良くない。で、大体ですね、1時間に 800cc ぐらいのガソリンを消費してしまうと。
それでまあ電気を使いながらエンジンをかけっぱなしでですね使っていると、でそれではちょっといざという時は使えるんですけども、ちょっと燃費が悪いなと。要は燃料っていうのも災害時にはすごく貴重なものになります。供給されない、ガソリンスタンドに行ってももうみんな必要なので、すごい大渋滞になってたりとか、1台に10リッターしかお分けできませんみたいな制限があったりとか、まあそういうことになってしまって、燃料もできるだけ燃費がいいものを使いたいので、うちではですね発電機を2台一応用意しています。でその発電機は、まあ、ヤマハさんの9アンペアのタイプと16アンペアのタイプ、できるだけ小さいもので、まず燃費がいいものを選ぶと、電力がまあちっちゃいんだけど非常に燃費がいいということで、でその9アンペアのタイプはまあ大体900ワットぐらいの電気が使えると。で16アンペアはまあ大体15アンペアぐらいの電気が使えるんですけども、まずうちの自宅の電気なんですけども、夏場ですね本当に暑い時は、まあ、この辺安曇野は涼しいのでそんなにエアコンもなくても過ごせるとは思うんですけど、一応エアコンがですね800ワット、エアコンと冷蔵庫で、あと照明ですよね、それが大体一度に使う可能性があるので、そうするとですね冷蔵庫が大体150ワットぐらいになります。照明は LED に変えてますので30ワットとか20ワットとかそんな程度だと思うんですけども、そうするとですね大体1000ワットぐらいですかねの電力を常時使うのかなという感じなんですけど、エアコンずっとつけっぱなしだとっていう話なんですけど、エアコンもですねつけたり消したりとかすれば一時的には1000ワットぐらいを使っても、常時は400ワットとか300ワット、400ワットぐらいを使っていてっていう感じになると思うんですけど、それはですね、この9アンペアのところで冷蔵庫とか常時ついてなきゃいけないようなところは、この9アンペアの発電機を使おうかなと思っています。で、この9アンペアの発電機は使う電力の加減によって燃費は変わるんですけども、だいたい2リッターぐらいの燃料を入れて 2.5 リッターだったかな、 2.5 リッターの燃料を入れてガソリンになるんですけど、ガソリンを入れて大体8時間ぐらい稼働すると、でもう最大では12時間稼働すると、で最小では4時間、とにかくもうフル回転させれば4時間しか持たない、でまあ平均とって大体8時間ぐらいは持つのかなっていう感じで、大体 2.5 リッターで8時間持つと、そうすると1日24時間つけっぱなしにするとかける3になるので、だいたい8リッターぐらい1日に消費するような計算になります。であとは、まあ、電子レンジであったりとかお米を炊いたりとかするときに、まあ、1500ワット近い電力を消費するものを使うときはこの発電機16アンペアの発電機を使おうかなと思っています。だからこれは常時つけているわけじゃなくて必要なときだけ稼働すると、燃費としては 4.5 リッターぐらいのガソリンをだいたい8時間ぐらいの稼働になるので、だいたい倍ぐらいなんですけど、まあ1日つけるわけではないので、4リッターあればもう1日十分使えるんじゃないかなということで、まあ1日4リッターですねを稼働させるという感じで、そうすると1日12リッターのガソリンが必要になります。でそれを1週間分っていうとどれぐらいになるか、12リッターから80リッター、まあ100リッターぐらいあればいいんではないかと。うちの場合はですね車が3台3台あります。それとバイクが3台あります。で、そのすべてのガソリンタンクを全部足すとですね、200リッターぐらいの燃料タンクになるんですけども、常にこれらの車とか、バイクをのガソリンをですね、半分以上にしておく、まあ、できるだけ満タンを保つように、できるだけ給油をですね、まめにしておくことで、最低でも100リッター。から150リッターぐらいは常に車の中に入っていると。で、いざという時はこの車からですね、ガソリンを抜いて、この発電機で使ったりとか、あとはバイクも、やっぱり機動力っていうのが必要になるので、そういう時はスーパーカブっていうのがあって、リッター60キロぐらい走るオートバイっていうか、まあスクーターみたいなもんなんですけど、50cc のオートバイがあって、それでいろんな機動力、まあ災害時は、それを使って僕の足にしようかなということを考えています。まあ水をもらいに行くとかそういう時もあると思うんですけど、まあ水を取りに行ったりとかそういう時もオートバイを使えるんじゃないかなと。それとあとは車はジムニーっていうのがあります。そのジムニーもですね、四駆で結構いろんな悪路も走れる仕様になってますので、まあそういったジムニーとかオートバイ
で、モトクロスのバイクもあるんで、その辺のオートバイとかを使って物資をこう補給してしたりとか、まあそういうのに使おうかなと思っています。で、それにはまあ大体100リッターから150リッターぐらいの燃料あれば、大体1週間ぐらいは電気にも困らずに耐えれるのかなということで考えています。ただまあ普通の一般家庭とかでは車が1台であったりとかといった感じだと思うので、できれば備蓄の燃料ですね、ガソリンであったりとか灯油であったりとかを、まあポリタンとか、ガソリンの場合は蛍光管で、蛍光管はまあ20リッターの、蛍光管2本ぐらいは自宅で保管するというか備蓄するっていうことは、まあ消防的にも問題がないそうなので、でそれを時々車に入れて、またその蛍光管は新しい燃料入れて、ガソリンっていうのは結構傷むので 2,3 ヶ月に1回は入れ替えをした方がいいと思うんですけど、まあこういう蛍光管ですね。あとは灯油、灯油はですね、うちの場合は200リッターのタンクがここにあります。でそれはまあほぼ半分以上にはして保っているんですけども、そのタンクもですね、実はあんまり僕が見た感じでは安定感良くなくて、もしでかい地震とかがあったらそれが倒れて燃料が漏れてしまったりとかいうことがあるかもしれないので、一応ポリタンクで100リッター分はですね、最低でも備蓄しとこうかなと思います。ここではあの冬場はストーブは今のところはもうほぼ 100% 近く灯油のストーブで賄っていますので、それも電気使わないですね、アラジンタイプの灯油なんですけども、それでお湯も沸かせるし、煮物とかで調理もできるので、まあ、いざとなったら灯油があれば、まあ、暖も取れるし、そういった料理にも使えると、ガスが出なくてもその調理に使えるんじゃないかな。米も多分炊けると思います。結構あのいい勢いでお湯が沸くので、まあそんな感じで僕はストーブ、灯油のストーブですね、ストーブもまあここには3台あるんですけども、まあ1台あればいいのかなっていう感じで、まあこんな感じでですね、まあそういう危機を乗り切ろうかなということを考えているんですけども、起こってみないとわからないのが災害で、これがじゃあ水の災害だとこれ使える、これらが使えるのかって言ったら、まあちょっとこう疑問はあるんですけども、まあ地震であったりとか停電であったりとか、まあ電気が来ないっていう災害であったりとか、まあそういうところではこれぐらいの準備をしておけば、まあそんな困らないのかなということで、まあ、考えているという感じです。まあこれ参考になるかどうか分かりませんけども、まあいろんな地域でいろんな特徴があって、いろんな災害が起こってしまうということがあるので、まあその地域特有の災害とか、まあいろんなことを想定して、まあこれは登山も同じで、いろんな最悪の状況を想定して、それに耐える装備っていうのが登山の基本装備っていうことを、この登山教室の時はですね、皆さんにお話しさせていただいているんですけども、実際に本当に登山の時はですね、最悪の状況、考えられる最悪の状況を想定して装備を準備すると、それと同じようにですね、この災害、この今僕が住んでいるこう安曇野、長野県の安曇野で起こりうる災害ですね、可能性のある災害を考えて、それに耐えれるような準備っていうのはしていかなきゃいけないなっていうことをまだ模索しながら考えながらやっている状態で、まあ、まだまだ足りない部分とか、これはどうなんだっていうところがあるかもしれないし、それはどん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 考えながら、いろんなことを想定しながらやっていきたいなとは思っていますので、皆さんもそういった災害に備えてっていうのは登山の基本でもあるので、その辺をですね考えながらやっていただきたいなと思いますので、よろしくお願いします。また登山の時はですね、まあ考えられる最悪の状況っていうのに結局はそれに対応できなきゃいけないので、よくご質問されるのが、今登ればアイゼンは必要ですかとかっていうような、まあ、春先だったりとかですね、まだ雪残雪が残っているシーズンにそういうことをこう質問されたりとかするんですけども、そう思った時は最悪の時は必要なわけだから持っていきますよねっていう話をさせていただいているというような感じです。だからとにかくフル装備になります。登山する時もこれいらないんじゃないかな、重いから置いていこうっていう考えが結構頭をよぎるんですけども、結局じゃあ最悪のことが起きた時にはこれは必要ですかって自分で問いかけて、これはやっぱ必要だなと思ったら重くても使わなくても持っていくというようにしていただきたいなと、それも限度がありますけどもしていただきたいなと思いますので、そういった面も含めて登山を楽しんでいただきたいと思いますので、よろしくお願いします。先ほどお話をした発電機ですね、9アンペアと16アンペアの発電機が今日届きました。岡山の業者さんに注文したんですけども、11日に注文して昨日発送されて今日届いた、即席で届きました。まあ、もしかして千葉の方の今停電が続いているところで
発電機のですね需要が高まって、もしかしてそっちに優先的に回されてですね、そこに届くのは遅くなるのかなということも考えてたというか、まあそれでもいいかなと思ってたんですけども、意外にそうでもないのかもしれないですかね。でこれがですねヤマハの発電機なんですけども、これプラグ交換用の工具とあとは取説が入ってます。まだ今日はこれ届いたんですけど、今日はちょっとエンジンがまだかけれないのが、あのエンジンオイルも注文してあるんですけど、それがまだ届いてないのでエンジンオイルを入れないと動かない。ガソリンはもう用意してあるんですけど、重さがですね確かこれは 十何キロあったと思うんですけど、でこっちの9アンペアの方は重さが7キロとかそんなもんですかね。まあガソリンも入れれば2リッター入るんで、そうそうまあ10キロぐらいになるんですけど、これはもうちょっと重いですかね。これ自体がもう10キロ以上はあるような感じですかね。13キロぐらいあるんじゃないかな。で燃料入れると20キロ近くになると。ただそれでも持ち歩くには十分、男性だとこうやって両手で抱えて持ち歩くことはできるような感じで、この9アンペアの方は片手でひょいっと持ち上がるぐらいな感じですかね、イメージとしては。今日はまだちょっとエンジンをかけれないんでどんな感じか見るだけなんですけど、こちらも同じようにプラグ交換用の工具が入ってますね。あと取説です。あとでゆっくり見たいと思います。でこの9アンペアの方は赤色を注文しました。でこの9アンペアの方はですね、普段もそのレスキューっていうか、捜索に行った時にドローンを持っていくんですけど、そのバッテリーを現地で充電できるように、あとパソコンを使ったりとかですね、その現地でもしかしたらいろいろこうそういう作業、電気を使わなきゃいけない作業があって、で車のエンジンをかけてれば車の電源もあるんで、今あのコンセントもついてるんでそれも使えるんですけど、それは 100W しか使えないので、これハイブリッドの方を乗っていけばいいんですけど、なかなか山の中に入っていくことがあるんで、そうそうジムニーを使うことが結構あって、まあこれならジムニーにもちょいっと積んで使えるかなということで、一応この2つですね、これが9アンペア、モデルとしてヤマハの EF900IS っていうタイプですね。インバーター付きの、発電機で、こっち側は EF1600IS インバーター付きの発電機になります。この2つでとりあえず工作活動とかもこれを持って行って使って、あといろんなケースで、まあ、使える、外 の、 あの今お庭のお手入れをしてたりとかするんで、そういうところでも、まあ、電気工具を使ったりとかするときは、まあ、ここからコンセント引っ張っていけばいいんですけど、まあ、この発電機もちょっと活用していこうかなと思っています。900の方は普段からちょっと使っていこうかなと思っているので、これはもう本当に非常用として保管しておこうかなという感じです。ガソリン入れたら使い切らないとガソリンって腐ってしまうんで、ガソリン抜かなきゃいけないっていうのがめんどくさいんで、まあ普段はこれを使って、この900の方を使って、これはもう保管して非常用の電源としてここに置いとこうかなと思っています。ということで、まあ発電機ですね、この2台あればとりあえず1週間お家の電源っていうのをある程度節約をしながら確保ができるかなと。主要なところで冷蔵庫、テレビ、あとはエアコン、洗濯機と炊飯器とか、あと電子レンジとかもですね、こっちの1600の方だと使えるかなっていう感じですね。冷蔵庫とかエアコンとか常時つけてなきゃいけないようなものはこれが燃費がいいので、これをつけて使おうかなということで、使い分けて使う予定にしているというお話でした。まあこういう時代ですかね。やっぱり電気がなきゃ何もできないっていう、この今の日本だけじゃないと思うんですけど、日本のこの電気依存型の社会というか生活をしていると、わざわざ石油をですね電気に変えて使わないと何もできないみたいな、まあ、時代かなということで、まあこれはもう本当に非常用、普段使うことはあまりない、普通はないんですけど、まあ非常の時にあれば便利かなと。今も千葉県でですね停電で困ってる人がいらっしゃるので、まあ、そういうところでこれも本当は活躍してくれればいいんですけども、まあそんな感じです。